試合は6月の末から7月まで1ヶ月ですか。はい、いいですね。これで関節を必死に動かす感じ。こんにちは、のんちゃんです。今日はサッカーの長里さんとコラボしたいと思います。長里さんはアメリカにいるのでちょっと時差がある中のリモートコラボですけど、すごい独特なトレーニングをされているっていうのが印象強いと思いますけど、私もそんな印象で、前からすごくいろんなお話をしてみたいなと思っていたアスリートの一人で、今回リモートで実現しましたので、早速トレーニングを教えてもらいながら、自分にもこうちょっと自分のトレーニングにも生かしていきたいなって思います。じゃあ早速呼んでみましょう。はじめまして。お願いします。夕方ですか？夜です。7時です。もう始まったんでしたっけ、試合？練習が始まって先週の火曜日から再開して、で試合は6月の末から7月まで1ヶ月ですか。はい、いいですね。もうちょっとで始まりますね。でも普段が8ヶ月のシーズンがたった1ヶ月なんで。確かにもうやっと始まったかと思ったらもうすぐ終わっちゃうみたいな。終わっちゃうっていう。でもバドミントンの方が大変そうですよね。そうなんですよね。室内はまだまだですね。はい。で今日多分できないと思うんですよね、あの曲。では自分で編み出したんですか？編み出した、教えてもらってやってるっていう感じなんで、自分で編み出したっていうよりは、教えてもらってやってるって感じですか。どんな感じの、私ができそうな、なんか簡単そうな初級編みたいなのありますか？そうだ、初級編。なんか長里さんっぽいかなみたいな。わかんないです。長里さんってなんか結構変わったトレーニングやってるってイメージがあります。あ、そうなんですか？そういうのしかあげないからですかね。そういうのしかって言ったら変ですけど。普通に地味なのもやりますけど。なんかでも、そういう地味なのもやりながら、ちょっと変わった動きみたいなのも入れつつ。はい。わかりました。とりあえず送ってくれた動き、一回やってみますか。はい。はいとか言って、はいとか言ってますけど、絶対、あれどんな感じでやってるんですか？手はまず、ここ、合わせる。で、ここ、肘を外に、こう、そうです、向ける感じです。はい。これで、肩甲骨がこう、ぐいって入ってる感じしますか？うん。あと、首をだらんってこう、下に垂らす感じで。この、手の、ここの、ここが真上に肩甲骨が乗っかってる感じ。はい。はい。使いました。こんな感覚かなっていう感じはなんとなく。この状態が基本の、あれですね、最初のスタートポジション。はい。これの感覚で、じゃあ普通に、じゃあ四つん這いになってください。この感覚で四つん這い。はい。これで、片方のこのこっちの腕を思いっきりこう抜く感じです。脱力、そうです。それで、はい、逆の肩甲骨に乗る感じです。はい。ちょっと横になってみてください。はい。そっちの方が見やすいかも。はい。あ、はい。で、結構いい感じですよ、それ。いい感じですか？はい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 。乗ってます。うん。こんな感じですか？そうです。もう思いっきり抜いて。で、肩甲骨でキャッチする感じです、その抜いた力を。あ、これでも逆の肩甲骨にすっごい来る。あ、来ます、はい。ちょっとなんか面白い。あ、すごい来る。これは脱力の練習って感じですね。本当、
最初めの一歩みたいな感じですよね、これ。はい。なんか下側にきます、肩甲骨の。下、そうです、そうです。よし。じゃあ、はい、次はこれで、バランス系で、左手と右膝。はい。ちょっとつま先ついてもいいです、地面に。はい。これで、関節を。何？足が難しい。両方ブラブラ。あ、肩甲骨やば。はい、末端に力は入れないで、はい、末端はブラブラです。肩甲骨と股関節を連動させて。あ、こっち。え、もうキープしてる肩甲骨やばいっす。どこかに力み、力が入っちゃうと、ちょっとこっちの方になるから、見やすいから、こんな感じです。めっちゃ綺麗だな。逆も、こんな感じです。よし。はい、この方が見やすいですね。足がまだ力入ってますね。あ、そう、足が難しいです。脱力できます。股関節でもう少し。股関節でもう少し。ちょっと指示がめちゃくちゃ大雑把ですぎます。あ、なんか膝から下でこうやる感じです。膝から下。あ、でもちょっとなんか。マシになりました、ちょっと。いい感じです。難しい。脱力って難しいな。脱力って結構難しいんですか。あ、右も難しい。関節と肩甲骨を連動させるイメージです。こんな感じ。はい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 、いいですよ。でまだ足ちょっと力入ってます。あ、難しい。足大暴れ。足が大暴れしてます。でもさすが上半身のスポーツだけあって、上半身の脱力はうまいです。上半身は、はい。足脱力ってしないから難しいですね。逆にサッカーは上半身の脱力あんましないんで、うち最初上半身が全然脱力できなくて。そう。上半身脱力しないんですか、サッカー。いや、もともとそういうのが苦手で。あ、やらなきゃいけないんですけど、あんまりこう上半身のそういう細かいトレーニングってやんない結構あって、そこに私は着目してやるようになったんです。あ、そうなんですね。今のを結構同サイドって、この同じサイド、同じサイドです。右手と右足を動かしてください。こう。はい。左に寄りすぎてる。一緒に動かす空間作るのいいですよ。ちょっと見本見してください。ちょっともう一回、もう一回、はい。わ、それで触れるのすごいな。まあ、その位置で動かせる筋すごいな。うわ、難しい。あ、まずバランスが取れないと結構難しいですね。そうっすよね、はい、こっからだ。もうこっからですよ。え、同速やったことないな。あ、結構対角線でだけでやっちゃいますね。基本そうですよね。だから同速って意外とこう着目しないというか、うん、でも結構同速で使うこと多くないですか、ステップ踏むとか。確かに一緒です絶対。はい、まあ、わあ、これちょっとやってみよう。まず同速のキープから始めないと。そうですね。で、安定させるけど不安定にさせるみたいな。そうですね。その右、はい、左でやってることバラバラって。そうです。右キープの左を動くみたいな。結構頭のトレーニングにもなります。はいはい。これ
か ありました。ありました、ありました。左の方がでバランス取る方が私は苦手です。どっちですか、利き足軸足っていうのかな。あ、そうか、右利きですけど、まあ、基本的には両方使うんで、あんまりあれですけど、あと何個ぐらいいきます？あと2個、あと2個いきます。じゃあ次、じゃあ立ってちょっと、じゃあこれをちょっと肩甲骨系、あのこういう、見た基本はあのここをずっとこうお腹に体につきまとったまま最後ギリギリで離す感じです。あ、そうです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 。いい感じです。あ、これがちょっとわかる気がする。うん。これで、いけたくない。右ってやっぱ、あの、なんだろう。右使うんで、右肩甲骨の可動域ない気がする。あ、やっぱ使ったと固まっちゃう感じですか？多分そんな気がします。そっか、右が全然いかないです。左はなんかいってる、右がいかない。確かに、あ、でこれのちょっと進化バージョン、これを片足立ちで、あ、こういう感じでやってんのか。サッカーそんな感じです。基本両足であんまりつくことがないんで。ですよね。なんかそう、いかにしてこう不安定な状態で。怖い。そっか。いや、でサッカーすっごい苦手なんですよね。いや、得意、他の競技で得意な人とかあんま聞いたことないですけど。ボールがあの逃げていきますから、ボールを追っかけるようにして。そんなこと言ったら、私だってバドミントン苦手ですよ。多分これ左右で苦手、不得意あると。私、左の方が得意かもしれない。あ、左で立ってこう打ったりするんで。はい、それからか、そっか。右軸で右でスマッシュとかって何ですか？右で蹴って左で着地ですね。ああ、そういうことか。左の方が軸はしっかりしてるかもしれない。前はそうですね、右で。やっぱ右が全然来ないから。うん、右すごく硬い感じがします、なんか。なんか肩甲骨じゃなくて、こっちが詰まるって感じ。ああ、こっちも確かに。はい。影響しますね。うん、確かに。右の動きがすごく硬い。そうですよね。うん。やってても、ここら辺に違和感ありまくる。じゃあ、この向きかな。これで、足をこうひねるじゃないですか。足を、こう、なんだろう、こうなるべくこっちに持ってって、これでこうつく、こう、はい、そんな感じで、それを補足で、こんな早くつける、こんな感じです。いや、そんな上に行かないな。股関節を回してるって感覚ですか？こっちからこっちに回す。上半身もひねるってことですか？そうです。そうですね。上半身もちょっと若干ひねりますね。もう難しい。はい。これは何を意識したトレーニングなんですか？股関節、はい、結構やっぱ重要なんですよ、サッカーって。で、いろんな動きに対して、あの股関節をスムーズにこう出せるように、ステップの時とかもそうだし、ボールを扱う時とかも
1個目のスピードを上げるトレーニングですこれ。ああ、じゃあバドミントン多分効くと思います。はい、これも多分右左苦手がいるはずです。左がやっぱり苦手なんですよ。苦手でそれ。はい難しいなこれ。その絵の描けた。あ、すごく良くなってる。すごい成長してる。やっぱ習得早いトップアスリート。こんな感じですか。こんな感じです。そんな感じです。バドミントンはこう前に踏み出すのは得意かもしれないですね。あー、そっかそっかそっか。だからこのひねりだけ。ひねりか、そっか。あ、左が苦手ですね。左前出さないんで。そっか。子供がないですね。でもすごく綺麗。あー難しい。全体的にやっぱお腹はすごい使う。あ、ここすごく使いますね。はい。あ、汗かいた。全然汗かいた。私は全然こんなんやったことなかったです。これをトレーナーさんに教えてもらってやるっていう感じですか。はい、そうですそうです。でも教えてもらったものを全部やるんじゃなくて、こう自分で、自分でチョイスしてます。そうですよね。はい、それは自分のヒーリングをチョイス、ヒーリングで決めるんですか。なんかやってみてこれ良さそうだなとか。あ、私は基本的にそうです。あ、なんかトレーナーの人もなんかあれやれこれやってやれっていうのは言わなくて、なんかそういうものを提供してくれるけど、あとは自分で選んでっていう感じなんで。どのトレーナーさんですか。あ、日本にいる。あー、こもうパーソナルトレーナーで。はい、パーソナルトレーナーの人です。はい、素敵。こんななんか、なんかやっぱ結構みんな大体同じ風になりません、この流れっていうか。はい、わかります。それ、はい、チェックアップでやってるのはなんかすごく気になって。トレーニングはしますか。どういうトレーニングですか。スクワットとか普通にあの重り持って。ああ、あんまりとかほとんどやらないですね。それはサッカー全体にそういう流れ。いや、そうやってる人は多分やってると思うし、私の場合はそのベースとなる自分の体をコントロールするっていう動きがまず苦手だったんで、うん、そこのまずベースを今作ってて、ようやくそのやっとそのウェイトトレーニング、どこに意識をしたらどういう効果が得るっていうのをやってもいいレベルぐらいまで今来たんで。何それ、永田さんそういうレベル。そう、これ極めるレベル高すぎですよ。だから私3年間ぐらいウェイト一切やめた時期があって、それで何歳かな、最近で最近です。2015年あたりから。もうすごい最近。はい、でこういう動きばっかやって、体を自由自在にこう操れるような、はい、意識的にそれをトレーニングして、やっとこうなんか器用なことが少しずつできるようになってきたんで、はいはい、少しずつ今は。そうですね、これは、はい、自分のでも体の感覚ですよね。なんかそうです、これをこういう風にこうしたいっていうイメージに体を動かすって感じですよね。イメージ通りに自分の体を動かすようになるトレーニング。そうです。でサッカーの場合は結構やっぱりあの回線系の動きが多いんで。あ、はい、だからあんまりこうスクワットとかって結構一定方向じゃないですか、うん、なので筋トレとかもなるべく重力とか遠心力がかかるような、うーん、でその力を利用してエネルギーに変えるような筋トレをするようになるべく私はしてます。トレーナーさんもそういう私がこうしたいっていうのを伝えて。あ、じゃあそう、面白い。私がその競技にこう寄せていくってことですね。はい、そうですそうです。あ、面白い、ありがとうございます。いや、とんでもないです。